17日の日についにですね、結婚して3年目にしてやっと披露宴をさせていただきまして、ありがとうございました。夫は大相撲の高安関でございます。ご夫婦、二人三脚、そして、なんとですね、娘と息子も生まれましたので、4人家族で、それぞれの目標を目指して頑張っていきたいなと思います。お天気が非常に心配だったんですけども、お天気にも恵まれまして、これはもう大ヒット間違いないなと私は思います。精一杯、この新曲を大ヒット目指して頑張りたいと思いますので、今後とも応援のほどよろしくお願い申し上げます。10周年記念シングルっていうことと、シングルの発売自体が3年ぶりになるので、新曲発売の嬉しさと、こう本当ファンの皆さんへの感謝の思いがあふれたひときがになりました。やっと、はい、披露宴もすることができまして、なんかちょっとこうほっとした気持ちというか、やっとこう正式に夫婦になったなという気持ちがあります。やっぱり母親を経験させてもらって、子育てって簡単なことではないですし、すごく大変だなと思う毎日ですけども、娘息子の存在がすごく力をくれて、表現する世界観だったりっていうのはちょっと変わったかなと、いい方向に変わってるなっていうのはすごく感じています。